ますとね、今度の法案というのはとにかく内容が複雑で、そして多岐にわたって、まあ、これまでの安全保障関係の法案を何本も束ねたような、ね、そういう法案ですので、これやっぱ審議時間をもっともっと衆議院で使うべきだと。ないあのね、一般的にそう言われますけどね、それは全く違うべきとは言いませんけれどもね、すでにできた法案についてのすべて改正なんですよね。一本新法、一本新法も新聞自体安全確保法と一本にしてもいいぐらいの法案を分けて、だから日本に対して重要な影響を及ぼすか、あるいは国際社会に平和と安全に重要な影響を及ぼすかということで分けましたけれども、これも内容については重要な影響とは何かというような議論ですが、もう周辺自体安全確保法がやったときに十分やった議論なんですよ。だからみんな改正なんですよ。そういう意味で、例えば天気予報みたいに初めて海外に自衛隊を出すとか、あるいは周辺自体安全確保法でも一部安全保障条約の義務でないことを初めてやるという法案ですから、これだってその時その時は大きな法案として騒がれたですが、前のことはもう何でもなくて、新しい法案はこれは大きな転換点、転換点となりますが、その都度大転換点、大転換点と言われてきた。先ほどの世論調査で詳しく見てきましたね、与党の支持者、この与党の支持者でもですね、議論が尽くされています。こういう数字あるんですよね。 46% 与党支持者の中でも議論が尽くされていないと答えている。まあ、今小村さんの言葉の中に質問が少なかったということがありましたけど、自民党の中での議論がもともと不足していたんで、こうした与党支持者への理解の広がりが非常に少ないと、こういう指摘があります。